はい、皆さんこんばんは。それではですね、久々になっちゃいました。すいません、しばらく食中毒で倒れておりましたが、本日から復活してやっていきたいと思います。というわけで、まず第1弾、今回はですね、こちらのゲームをやっていきましょう。7日目か。なんせね、前回が、4日ぐらい前だったんで、私はこのゲームで今何をしていたのかということなんですけど、多分斧を、そっか、取ったのかな。いや、寝とくか。パベルは寝かしといて、マルコ、ブルノが元気なので、確か薬と斧とかそういったものを交換したところで終えたんですね。で、なんで斧なんかを取ったかっていうと、斧はですね、こういった家具を壊して、そこからですね、木材と、燃料をこう捻出するんですね。作っちゃったやつも壊せるんですけど、もともとある、意味のない家具をですね、燃料に変えることができるっていうのがあるので、斧は1本あればいいかなと。出先でもできるんだったっけな。できるはできるけど、出先だとちょっとね、荷物がかさばるので。今後、燃料として使えばいいと思います。本来だったらこれ、今壊さないで、寒気っていうか、冬将軍が来た時にね、燃料の足しにするために取っとけばいいんですけども、私は今回強気のプレイで、強奪さんには強奪されないというふうに判断して、今壊しちゃってます。壊さなくていいか。もうバリケードは全部終わったんだっけ？終わりましたね。で、ラジオもある。では、ちょっと少し残しといて、ネズミとか取る、小動物用罠ですね。こいつをね、どこにセットしてもいいんでしょうけど、なんか、汚いから端っこの方にセットしたいよね。こいつをセットしてですね、肥料から、肉を手に入れるというですね、もうなりふり構ってられないですから、ね、こういう戦時中って言いましょうか。ですから、食い物をですね、取るために、ネズミを取ってきますと。しかもネズミなんか確かね、さっきも言いましたけど、寒くなってくると取れなくなるんだったかな。かかりが悪くなる気がするんで、多く蓄えてた方がいいに越したことはないと。いうことで、今のうちに作っておきますと。で、ここに、肉から肉を、一つの肉から二つの肉を手に入れるんですけども、ちょっと、そうすると一個しか手に入らないので、肥料ですね、こういう。こういうを使ってですね、肥料から、肉を手に入れると。いいや、壊しちゃおう。あと、ろ過かな。作れるかな。早めにね、こういうものもパワーアップさせたいはさせたい。部品が足んないのね。次はろ過か。部品が足んないんだな。これはこれは。いいでしょう。時間かかるんですよ。ネズミを取るのにね。なので、複数あれば、何日かに一回、まとめて、肉を手に入れることができると。もうみんな起きちゃった。では、一応壊すだけ壊しても取っちゃいましょうか。盗まれることはないと判断して。盗まれるかどうかわかんないですけど、本当は壊さない方がいいんでしょうけどね。これで燃料と木材の心配はしばらくないですね。空腹何日目だったっけ？もう、ゲームをプレイしたのも4日とか5日前なんで覚えてないです。よし。では、本日は終えましょう。皆さん本当食中毒には注意してくださいね。だいぶ苦しましたね。私も。こんなに苦しむとは思わなかった。スーパー出ましたね。スーパー、そっか。ちょっとでもまだダメだな。武器がねえな。
どこかで武器を手にしたいとか、俺何をしてたんだっけ。静かな家は、ご家族が住んでるんですよね。で、これをこう、盗んだりとか、殺したりすると、こいつらのモラルが下がってしまう。悲しみとかね、うつ病になりかねないので、これ最終手段ですね。半壊した家って言ってないってことだっけ。ホームレス。ホームレス。教会か。待ってね。教会。武器が欲しいですね。スーパー。武器ってどこにある？ナイフがあればスーパーに行ってもいいんだけど、ホームレスのところか。武器がたくさんありそう。ちょっと様子見に行ってみましょうか。ホームレスは確か敵対行動を取らなければ大丈夫だったと思うんですけど、ちょっと私も定かではない。あー、部品欲しい。その状況によりきりなので、全員が全員こう有効的ではあるとは限らない。怖いですね。敵をむき出しにしてくる敵がいた場合は、まあでも、部品パンな。まあでも、危険ありとは出てなかったので、普通に熱。水か。あ、いらないな。取れるものは結構ありますね、見る限りね。何か。あー、なるほど。これはあれですな。食料を求めてくる。開かない。そうですね。多分これイベントかな、ここは。ちょっと私もいくつかパターンがあるので覚えてないんですけど。ここの住民は別に襲ってくる人ではなかったような。とりあえず今欲しいものを持ってきましょう。部品、部品、部品。あ、砂糖も取っちゃうか。いいですね。いろいろありますね。まあこれ走っても大丈夫。なるほど。ノコギリが必要ですね。ただ裏側から回り込めるかな。ちょっと、いや。裏側から回り込めるかもしれないですね。ちょっとこっち行ってみましょう。ああ。ここは下にも行ける。はいはいはい。武器が欲しいな。ああ、普通のホームレスですね。あのホームレスは、この部品はいるか？いるな。わかりました。多分、バールも必要なのか。食べ物を求めてくれる、求めてくるホームレスだったような気がする。こんばんは。あ、やっぱ喋りかけてきたな。部品しかねえな、ここ。空腹だから助けてもらえませんかって。なるほど。食い物があればいいんですけども。食い物ねえからな。そっか。ちょっとここ。武器も欲しかったんですけどね。食い物持ってくれば、いいもんと交換してくれるような。ちょっとじゃあ、予想と違いましたけど、食い物取り、持ってきましょう。こちらもあまり余裕はないんですけども。あんまり食べ物余裕はありませんが、一つ分けるぐらいだったら全然問題ないので。で、このホームレースを見捨ててしまうことによって、彼らが悲しくなってしまうんですよね、確かね。会わない方が本当はいいのかもしれん。あ、襲撃された。あ、嘘！うわぁ、くそ、肉を4つ盗まれた。
襲われないこと前提とか言ってたのに。いやー、みんなちゃんと武装していたのに、怪我をした、かつ肉4つ、食い物が消えた大ピンチ。とても空腹のこのタイミングで、これが起きるから怖い。君たちが死んじゃうよこのままだと。いやー参ったぞこれ。やられましたね。これがリセットの恐怖、リセットできない恐怖。肉4つあったので、1つあのホームレス投げて、あと3つとりあえず今日食えばと思ったんですけど、まさかそれ持ってかれるとは。こういうことが起きるから怖いですね。とりあえずはもうあれですね、食品、まず水を作、あ、ストーブって作ったっけ？作ったんだよね。ストーブは作ったんだよね。私はね、いつも水不足なんで水を作らせてもらいますと。とても空腹の段階で、食料ゼロか。さてと、ちょっとまたノイズが。そしたら交換で、食料を分けてもらうしかないね。私の選択ミスが。あ、俺警戒もしかしてしなかった？だから襲われた？やっぱり久しぶりにプレイするとボケーっとしてますね。もしかして二人とも寝てたか？もう寝てた可能性が。また違うの来ちゃったよ。はいはい。いやー、交換のトレーダーが来たかと思ったら残念、違うのが来ちゃったな。はい、はいはい、どうした？借家に砲弾が命中して瓦礫の下に取り残された。手伝ってくれないかと。こういう善意は受けた方がいいですね。特に、そうすると、なんか、それぞれの反応が出るんですけど、まあ、するべきだったとか、あれをやるべきではなかったとかね、反応が出るんですよ。隣人を助けなきゃって。だからこれは助けたことによって、まあ、良い効果を得たということですね。だから今の襲撃による悲しみはこれで回避できたわけなんですが、まあ、問題はどうやって明日から生きていくかですね。手としては、今夜、あれですね、ちょっと、マルコに医療品を持って、倉庫に住んでる親子、薬を欲しがる親子ですね。のとこに行って、あそこで食べ物を交換してくるしか我々は生き残る道はないですね。このままだと私は空腹で死にます。やっちまったなぁ。完全にリセット案件ですよ、今の。肉を、食料を4つ持ってかれるなんて。大ピンチです。まあ、人間、多少、とても空腹の次にですね、飢えているっていう次に段階がまだあるので、まだ大丈夫だと思いますけど、にしたってやばいですね。フィルターを作ってここで水を作りますと。なんか水っていらないように見えて、実は結構その、料理になり、アルコールなり何でもいろいろ使うので、早い段階からフィルターを作ってね、ろ過器を作って水を手に入れるのはいいと思います。さあ、冒険してる暇はありません。
車庫か。ここに行って、ここで、薬と、薬品類を全部手に入れ、俺ナイフ持ってんだっけ？あ、ナイフ持ってたんだ。ポケッとしたスーパー行けやがったね。まあ、いいや。これで行きましょう。冒険開始ですと。ナイフは持ってたんだ。で、ここの人はね、いつも薬を求めているので、肉ある。ありがたい、ありがたい。これで、お肉をですね、1、2、3。怒らせて、ダメだって。3の、あと何かくれん？ダメか。なんかもうちょっとおまけしてよ。お水、フィルター。まあ、こういう誤差だったな。結構高くか。結構いくな。フィルターダメ？よし、フィルター1個ちょうだい。あとは、お肉3つですね。ホームレスも助けてあげたいんだけど、今私には余裕はない。薬と、野菜。いや、ホームレスは助けよう。で、タバコはうちは持ってるんだっけ？あと、残り1個ください。部品、水、弾。武器は大丈夫。うちはタバコを吸う人だけだったっけ？タバコをもらって、あとはちょっと軽く水もらっていきましょう。おし！ありがとう。ありがとう。とてもありがとう。これでなんとか生活できる。いやー、ただ医療品が消えてしまったな。ね、ここノコギリでね、穴開けて反対側に回り込んで、アイテムもらってもいいんですけど。よし。まあ、ホームレスのとこに帰りましょう。なんとか、まあ、あってよかったね。結局ね、ここの親子のおかげで、だいぶ攻略は楽なんですよね。医療品をですね、手に入れれば、ここに来れば、だいたい食料など何なの手に入るんでね。とりあえず、こう連続で襲撃はされないよな。はい、マルコも帰ってきました。じゃない。ブルーノが帰ってきた。悲しいか。悲しいのか。とりあえずみんながとても空腹なんで、飯を作ってください。一個しか作る。作っていただき、まあ、君たちはクラシックでも聞いて。犯罪が増えてます。マジか。だから襲われたのか。そろそろ寒くなってくるかな。そろそろ気温も落ちてくるので気をつけないとね。さあ、では、全員疲れてんのか。これでも空腹まで落ちるのか。まあ、今夜またマルコを多分探索に出させるようなので。あ、待って、ブルノ、まだ待って。お前寝ちゃダメだ。まだご飯が一個足んねえわ。そうっすね。回収しちゃいましょう。マルコが先に出てくれ。胃が空っぽと食ったばっかりなのにね、こいつは。もう一個作ってくれ。制作。一個でいいのか。肉を料理にしとけばよかったんですよね。それがね、甘かった。見通しが。そうすれば盗まれずに済んだってわけなんですけど。お前来んの押せよ、一日。一日押せよ。
で、なんか交換できるものはあるかな。もう今砂糖使い、あと後でアルコールを手に入れるので、その時に砂糖を使いたいんだけど、現段階いらないので、砂糖を、あ、つか、物を選んでからでいいかな。で、欲しいのは、まあ、食料は大丈夫じゃ大丈夫。つか、特に欲しいもんねえな。まあ、いや、軽く部品もらっとこう。今多分大量に使ったので。うん。まあ、いらん。どうも、どうぞお帰りください。うん。こんなもんかな。で、パウエルが、まあ、かすり傷だけど、かすり傷は、そのうち治るからね。でもちょっと悪化するんだよな。ベッドを人数分作っちゃってもいいかもしれん。今後のことを考えて。本当はね、こういう、もう一個ね、ネズミ取り、あ、他にもあれですね、ドアの補強で、さらにですね、犯罪を防止するようにするのもありかもしれないですね。まあ、ベッドをもう一個増やします。まあ、今は作らなくてもいいかもしれないけど、あ、待って待って、飯食ってねえじゃん。お腹すいたね。お腹先ご飯食べさせてからにしてあげよう。人数分ベッドを作っておけば、日中は寝て、夜は警戒に当たって、警戒と探索ですね。で、犯罪を防ぐことができる。まあ、日中の犯罪はないので、だから昼夜逆転生活ですね。うん、そうすると、まあ安全であると。いや、ま、全然話を戻すとですね、食中毒でだいぶ苦しんだんですがね、牡蠣だ、牡蠣だっていう風に言われてますけど、牡蠣じゃないですね。牡蠣も好きですけど、生牡蠣はね、食べてないです。もっと潜伏期間長いやつでした。皆さんも気をつけてくださいね。さあと。さあ、寝ることによって、これで、まだ気温も大丈夫だね。一日を終えましょう。もう寝かして警戒の探索で、さっきのホームレスを助けてあげましょう。ほんと今更感あるんですけど、一応目撃してしまった手前やらんといかんのでやっていきましょう。肉と何だっけ、ノコギリを持っていきますと。ノコギリいらなかったかも。で、ホームレスなんですけど、これ、完全に善意になりますね。あれ、どこ行ったあいつ。あれ、死んだ？死んだか。残念、一日、ホームレスをですね、あ、いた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 。あー、ホームレス死んでた？もうこうだったって。そうか、間に合わなかったみたいですね。善意で助けることができるんですけども、2日間行かなかったらどうやら死んでしまったようですね。いやー、そうなのか、それを私も知りませんでした。もしね、助けることができれば、なんかアルコールと、ダイヤモンドですね、交換品が手に入りますと。助けることができなかった。うん。これですね。ちょっとまあ悲しい結末になってしまいました。まあしょうがない。盗まれて、肉を盗まれてしまったからね。私たちとしても助けてあげたかったんですけど、肉を盗まれてしまった手前。そうなんですね。一日で死んじゃう。まあ一日で死んじゃうがギリギリだったんだろうな。しょうがない、しょうがない。こういうこともあります。こういうのがあるから、このゲームのまた難しいところとかね、悲しいところではありますと。ここは薬品が手に入れば嬉しいな。薬品はない。タバコとコーヒー。あとぬいぐるみですね。
少ししょぼかったな。まあしょうがないですか。何も手に入らないよりかマシですと。体力費。そういえばあれだな、鍵を持ってくれば、鍵持ってくればよかったんだな。ここロッカー開けられたね。それを忘れてか。どうしよう、木材、木材でもいいか。木材ばっかりでもいらないけど。銃声、銃声なんかしないぞ。なんかこの人偉そうですね。まあ、部品だけもらって帰りましょう。しょうがない、彼は助からなかったと。そっか、いやー、あそこで襲撃を受けなければ助けることができたんですけどね。これが悲しいかなと。当たり前にできることが当たり前にできなくなってしまう、そういう世界なんですね。また襲撃されましたね。あ、すごいね、熟練した強盗集団だったけど、どうにかして防ぐことができて、運よく、誰も怪我しなかったって。すごくね？誰も怪我しなかったんだ。なんとかなるもんですね。まあまあまあ。結構襲われますね。割と襲われるな。でも、とりあえずは大丈夫そうですね。まあ、ささっと今夜のために進めましょう。でもちょっとめちゃくちゃ襲われるね。ちょっと順番を変えて先に防衛だけしちゃいましょうか。あのね、現状銃がないんですよ。これが我々にとってのメインウェポンなので銃がない、銃ないよね。ね、弾はあるけど銃がないんですね。なので多分襲われた時に確かにちょっと弱いかもしれないですね。しかも悲しいままだな。まあタバコを吸わせればなんとか。最悪、体調が優れなくて、気がめいったら酒飲ませて寝かしとけばいいんですよね。よし。じゃあ今夜は、このまま、スーパーに向かいます。目当てとしては、武器ですね。あそこで銃が手に入る可能性があるので、ここでちょっと、武装を少し、強化したいと思いますと。パベルでもいいけど、まあいいや。寝かしておきましょう。で、スーパーに向かいます。で、非常に危険です。で、スーパーもね、二通りあって、当たりルートと外れ、まあどっちも当たりじゃ、外れじゃないけどね。土砂あったっけ？ないよね。さあ、向かいましょう。さあ、下の気配がしますと。あ、なるほど。兵士と女の子ですね。食い物、やってくれんなら食い物やるよと。やらしい。やってくれるとだって。さあ、女の子が兵士に言い寄られています。なんと、なんと、だから私が助けてあげます。おらおらやー。よし、そうすると、まあ彼女はどっか行っちゃいますけど、助けたという判定で良いことをしたことになります。まあ、あの子は私にビビってますけどもね。
いいですね。バックスタブが綺麗に入りました。よし、これで銃が念願の手に入るわけですよ。よし、あ、土砂あったな、やっぱり。じゃあ、そっか、土砂とここで鍵を使うのか。まあ、次回いいかな。確かね、薬があったような気がする。あ、ここじゃねえか。まあ、とりあえず、しばらくはスーパーで、アイテム探索をできると思いますと。よしよしよし。ああ、いいですね。食べ物もあります。そんなに次回は、ああ、肉が部品、砂糖。かぶってるもの。水とかは後でもいいし。砂糖、水。いや。ちょっとあれですね。次回、スコップ持ってきましょう。あれ置いてきてもいいので。さっきの女の人は向こうに行って逃げちゃうので、で、近づいても、近づかないでみたいな感じになっちゃうので、あのまま放置して大丈夫だと思います。葉っぱ、さっき葉っぱあったな。武器もあったね。あとでまとめて取った方がいいのかな。って。こういうのを置いて、置いていって、できるだけ取った方がいいよな。できるだけ取った方がいいな。ね、まとめられるアイテムはまとめた方がね、何往復もせずに済むんだけど。武器あったっけ？武器あったな、さっき。タバコなし。タバコなしか。あ、ちょっとキリがねえな。さすがにいいか。何往復かしましょうか。別に。日数が過ぎて苦しいことはないわけで。弾あったっけ？弾ないね。砂糖はまだ置いてきたし、水も。うん。よし。まあいいや。待て。一個枠は開いてないか？開いてるね。もうこれこ別に喋りかけることもできないので。これだけ持ってっちゃおう。じゃあ出口に走りましょう。これで、ここに、敵は現れないので、しばらくはここのスーパーのアイテムを探索するだけで、大丈夫ですね。まだ食品がたくさんあると思う。たくさんあったかな？犯罪大激、あ、これはじゃあ、まさしく、セキュリティ上げといて大正解でしたね。寒さよりも先に犯罪が激化してるわけですね。そうかそうか。じゃあ食い物とかをまとめて作ってた方がいいですね。そっか、犯罪が激化してんのか。野菜がなしか。やっと作っときましょう。こういうことになるので、やっぱちょっとある程度セキュリティ問題とかね、クリアしとくべきだし。ちょっと私、記憶どうだったかな。先に冬将軍が来たようなイメージだったんですけど、これやっぱランダムなのかね。冬の期間が来るんですよ。そうすると水がろ過できなくなったり、気温がぐっと下がって体調がね、悪くなりやすくなったりとか。そういうのがあるんですけども。その後に犯罪激化ってのがあったんですけどね。今回は先に来てますね。またあんなの、やばいのが来られたら困るので。夜は、あ、満足してますね。これあれですよ。よくわかんないですね。何に満足してるのかわかんないんですけど。日中はみんな寝て、夜は、みんなで警戒するっていう風にした方がもしかしたら安全かもしれないですね。警戒してる人数っていうのが効果あるのかどうかわかんないですけども、まあ、今日からはちょっと自動小銃もね一個手に入ったので空腹満足、こいつを使って、
防衛してもらいたいかなと思いますと。一応持って出かけることはそうそう、あ、肉取れてる、肉取れてる、肉、え、ちょっと待って、交換オヤジが来ちゃった。ちょっと疲れてる、ごめんね。肉取りってもらっていい？足早いな。交換、そうですね、俺こういうのはあんまり使わないので、そういうのをもらってもいいかもしれないですね。武器、武器、フィルター、飲料、まあ今でも欲しいものないっちゃないんだよね。まあ斧がいらないっちゃいらないけど、まあ、こういうのですよね。ぬいぐるみとかね。これを出して、で、そうだな、盗まれたくねえかな。武器か、武器か、燃料、水、水も大丈夫。材料、ちょっとしばらくまだ材料を結構使うので、こいつらをもらっておきましょう。これだけでいいっす。大丈夫です。で、あ、肉から肉。さ、缶詰1個もらっときゃよかったな。ね、缶詰1個もらっときゃよかった。そうすれば、これを材料にね、飯を食わせることができたのに。さて、で、ハーブ。ハーブか。これも1個つけたいね。材料が欲しい、必要なのか。さて、今夜ですね、またもう一度スーパーに寄って、今日は終えましょう。ちょっと夜はですね、みんな警戒してください。しばらく、あの、物騒みたいなので。で、シャベルとバールを持って、探索開始と。スーパーのアイテム回収とか。これね、今日は違うおばあちゃんがいるんですね。聞いたかい、兵士のことって。これね、聞いてた話長いんで、先に、やることやっちゃいますと。勝手についてきて喋り勝手に喋り始めるんで。うん。さ、この間助けた女の子ですね、ここで。このおばさんの知り合いみたいです。あんま喋んないですけど、なんか要は彼女は助かって大丈夫だよってことを伝えたいみたいです。すると、ここいいですね。包帯に食料、そしてギターに、これ自動小銃壊れてるやつですね。こういうのも手に入ります。これだから直せばもう一個銃が手に入りますと。いいですね。なかなかいいですよ。で、こいつを開けて、この先にもまだアイテムがあると思うので、さらによく何があったかな。スーパーのアイテムはもうこれで独占できますと。弾か。弾系はね、後で取れるな。ちょっと待って、先にこっち行こう。弾なんかもその、火薬とかね、薬莢とか集めて自分で作れるんだけど、そんなにドンパチしないから、あの、奪ったアイテムだけでも、弾でもだけでも十分かもしれないですね。あと交換できる、あ、肉、肉は欲しいです。弾水、弾水大体かぶってるね。大体かぶってますね、アイテムね。欲しいのは材料だけなので、これ以上はいらないかな。本当はこういう落ちてるものからね、同系統のアイテムを集めていけば、効率よく持っているんですけど、同系統のアイテムがないのか。ね、まとめて。まあ、まとめはまあ次回にしましょう。今回はもうちょっと時間がないので、こいつを持って、もう出ちゃいましょうか。なんかあったっけな。
材料、じゃ、玉ばっかりだね。から薬莢ばっかりだ。めっちゃ閉めてめっちゃ喋りますね。まあ、彼女は今面倒見てるよ。あ、缶詰か。これは欲しい。砂糖はいいや。缶詰はね、ここ。缶詰何個かあった気がする。必要なもんだけ取って。製粉は最悪だよ。本当だよね。タバコあった？あ、柄が違うタバコか。これいらんかな。まあちょっと被り物をちょっと取っていきましょう。よっしゃ。水あったっけ？砂糖は材料。もう4つか。これいらんな。まあ、ここも開けちゃおう。この上にもあるんだよね。上にもあるんですが、そこまで取っていると、時間食っちゃうから。まあ、早送りでもいいね。次回早送りでさーっと取っちゃいましょうか。うん。弾がいっぱいあるからね。じゃあ次回弾を取って終わりにしよう。よし。さあ、これでとりあえず、本、2回目ですね。は終了となります。それではまた次回お会いしましょう。さようなら。